緊急地震速報。宮古島近海、マグニチュード 3.6、最大震度2。第2報受信。信号。宮古島近海。深さ 20km。現在地の予想震度。0.0。マグニチュード猶予時間は120秒以3.5。上。第3報受信。信号。宮古島近海。深さ 20km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は120秒以上。震度0未満、沖縄。和歌山で地震、予想震度0。震度0、三重、和歌山。